げえストーブあったかそうなんだけど、もう出てるね。バスボート乗ってあっちまでの往復のガソリンが4万とか5万だよね、ガソリン。ひどいっすね。ああ、足の指の感覚がなくなってきた。カズくん毎日通ってどのぐらいなのか、それ。ガソリンどのぐらいなの？結構行きますよね、あの距離通ってたら。2万なの。2万いかないぐらい。1回入れると4000円ぐらい。4000円ぐらいですね。ね。それで1週間ぐらいじゃないですか。そう1週間持つか持たないか。朝日もやばいですよね。簡単に着火ができる。ファットウッドマシいらねえとか。ふみさん朝日も持ってなかったですか？朝日も持ってる。いや前回朝日の目でいやいや何おっしゃいますか、ファットウッドでつけますよ。めんどくせえな。朝日もすげえ作る。朝日もびっくりした俺。一瞬だもん。でも燃えんのも早いね。あ、これはもしかして奥があってフェザースティックが足らなかったパターンかな。大丈夫かなこれ。もうそこまで大丈夫か。ヒロシか動画。え？いや全まだ6時。みんな急ぎすぎ飯に。あ、まだだ。